うまいな。はい。まあ、これは一番うまくないですか、ぶっちゃけ。うん。めっちゃ美味しそう。ほんと。喋っちゃいけなかっいいのいいの。ちょっと面白そうだから。今日はどうだっけこれ。山寺た。はい。山寺キャンプ場で焚き火してます。